ハロー YouTube。 はい、皆さんこんにちは。三井線の佐藤です。安江です。はい、今日はですね、結構寒くなってきましたね、はい、世の中ね、まあ、そんな寒い心も体も温まるあの魚を使った、はい、やってみたいと思います。あの魚とはこちらです。いやすごい。はい、瀬田さんの天然活締めのマダラでございます。タラ。はい、しかも今回はオスでございます。はみ出てますね。はみ出てます、うん、ということで今日はこれを下ろして何やりますか。天ぷらと三ページと白子はポン酢でということで、はいはい、生で白子の作り方、まあ、白子ポン酢の作り方ですね、と殻のおろし方と、おろした身を天ぷらにしていきたい。で、アラで三平汁作っていきたいと思います。それではレッツクッキング。はい、ということでタラおろしていきます。まずは鱗取ります。でかいな。でかいよね。まあ、この時に、まあ、気をつけてほしいのが、ここね、見えるかな、この辺にちょっと尖ってるやつとかいるんで気をつけてください。ブラッと刺さる。余裕でこんなでかいタラ初めて見ましたね。そうですね、めちゃめちゃ立派でございます。ご立派。いるんすね、こんなでかいの。いやー、いるでしょ。あ、いるんだ。やっぱりね、まあ、天然物だからね、これが毎回当たるかっていうのがやっぱり、あ、そっか、天然。そうですね。で、これ、タチ、傷つけないようにやってください。はい、あんまり出てるようだったら、先にお腹開いて、タチ取り出してからやるっていうのも一つなんですけど、この辺、今日、軽くやった後に出そうかなと思ってます。鮮度は抜群ですので、しっかりと包丁のお尻の部分を使って、ヒレの根元をやっていきます。よいしょ。鱗が小さいので、まあ、よく一般的に言う、鱗引きというか、これでやってもいいんですけど、結構取れる率が少ないので、はい、包丁でまっすぐではなくちょっと斜めにして送ってあげると面積が広く取りやすい。早く作業が終わります。今回力を入れないで、太刀が入っていることとかを意識しながら優しくやってあげてください。まあ、スーパーでもね、もう結構タラ丸で売ってたりするんで、まあ、よかったら皆さんもご家庭でと思って今回動画にしてみれば。鍋の時期です、ね、鍋の時期です、はい、で、しっかりとこの際のところですね、際のところはしっかりと、はい、という感じで、あとは頭の部分とかはブラシでも当ててもらってぬめり取っていきます。はい、で、鱗を取ったら軽くなんかたわしとかでこう洗い流して、しっかりと流したりとか、はい、で、お魚をきれいにしたら、このまな板もきれいにしてあげてください。はい、ではおろしていきたいと思います。はい、で、これからおろしていきます。で、ご家庭でやる場合とか、まあ、これ鍋にするので、先に火で取っちゃっていいかなと思ってます。こういうハサミでジョキジョキジョキ。どうしてもね、ヒレの部分とかは臭みの原因だったりするので、まあ、ない方が意外と、はい、食べやすかったりします。で、次に待望の太刀を取り出したいと思います。それでは、いきますね、はい、それで、ふーっと逆さ包丁を入れるんですけど、太刀に傷をつけないように表面だけ。いや、すごい。こんなにパンパンに入ってることも稀なので、すごい。わあ。立派でございます。肝も出てきました。好き。すごいよね。で、これね、実はお尻の方にもまだ入ってるんですけど、ちょっと開いてあげると分かるんですけど、こういうふうに、ここまで。おお、すごい。これが
肝なんですけど、肝にちょっといますね。アニサキスでございます。寄生虫ですね。へー、はい、あ、これは皆さん食べないで気をつけてください。ということで、太刀だけ取り出していきたいと思います。あれ、太刀っていうの北海道だけですか？そうですね、はあ、せっかくにはマダラの白子でございます。マダラの白子、マダラの白子、マダラの白子で、キクコとかクモコとか言ったりする地域もあります。へえ。で、ハサミでこう取ってもいいんですけど、この膜をこう手で取ってあげると取れるんですよ。その方が余計な部分を切らなくていいので、太刀に傷がつかないので、こういう風に取ってあげてください。そしたらもう、あ、どういいですか、いきますか。こんなに取れちゃいました。すごい、すごいです。これ何キロだ、 5.9 です。 5.9 キロの棚からこれ何キロあるんだ、これ2、これ何キロあるか測ってみて。ちょっと測ってみますか。測ってみます。さあ、太鼓の太刀何キロあるのでしょうか。おお、なんぼ、 1.35 ですね。すごい、それだけで十分価値があるんですよ。いくらすんのって感じですよ。いやいや、本当ね、太刀だけで買っても棚、の分もすりくるんじゃないか。そうですね、今の相場でいったら4000、キロ4000ぐらいしてるから。はい、で内臓を取ってきます。ちなみにここにこのついてるこれが何かと申しますと、心の臓でございます。これが心臓、はい、心臓でございます。まだ元気ですね。たまに動くやついるけど、これはさすがに動かない、ね。で、今肝ですね、いわゆる肝臓を外していきます。で、肝臓と、まあ、腸たちですよね、ピッピッと外してあげて、ここに苦玉あるんですよ。肝の後ろに苦玉があるので、これは絶対潰さないように。タラの場合ね、この薄いお腹の膜、まあ、一回取っちゃいますよ。タラの場合ね、この薄いお腹の膜と、この、これが胃袋なんですよ。これに全部つながってるので、で、この先にエラがあるんですよ。っていう構造なので、まあ、本当に内臓は優しく優しく優しくつながってるところだけピピピピッと切っていただければ、きれいに取れます。で、次に胃袋を取っていくんですけど、胃袋を取る前に、まずここ顎を開いちゃいます。ずっとな。そしてエラ取っちゃいますね。エラはこの縁に沿って薄い膜をこういうふうに取ってもらえれば OK です。で、ここの接続部分見えるかな。この接続部分を切り離します。こうやって。そうすると、これ繋がってるの見えてる。はい、これね、あ、これが糸繋がってる。糸繋がってる。まあ、魚はほとんどみんなそうなので、はい、この接続部分をこうやって右側から取ってあげます。あと、ここ根元のこの接続部分ね、顎の下の接続部分を切り離します。これはね、こんな感じで、もう反対側取れました。で、次、逆、同じように裏の周りを取っていきます。こうすると、あとこの顎の下に取ると、あとはこのままビビビビビビビと、この接続部分を取ってあげると全部つながって、エラと、うん、ああ、すごい。これがよく干したやつとかが、あの、出回ってたりする。タラのエラと胃袋。これ干し、乾物にしたやつを、うん、あの、水で戻して、で、茎とかと一緒に炊いたりとかしますね。うん、
昔ちっちゃい頃よくお母さん作ってくれてた、うん、のタラの湯。あとはこのままここが浮き袋の部分なので、あと開いてあげて血合いの部分を掃除していきます。はい、で血合いのところをちょっと包丁で切り込み入れていただいて、あとはササラとかでこの血の塊を取っていきます。まあこういった風にね、たわしとかで取ってもらっても構いません。食材用のたわしっていうのを用意しといていただければこうやってできるんじゃないかなと思います。綺麗にこうやって取っていただくと、あとでね、どうしてもあの汁物にする前に一回さっと湯じもをするんですけど、その時にその後にどうしても血の塊を取らないと生臭くなってしまうので、その時点で取れる部分はしっかりと取ってきます。はい、でおろしていきます。で魚の周りのちょっと水気ね、余分な水気とまな板の水気をちょっと軽く拭いてもらって、お腹の中なんですけど、さっきねここ洗ってる時に取れちゃったんですけど、この黒い膜この時点で取ってあげてください。腹黒といわれるこの薄い皮なんですけど、この膜は取ってあげてください。はい、でここからおろしていきます。まず頭取ります。で関節と関節のつなぎ目、ここ見える節、はい、ここにグッと包丁を入れてあげると、まあ、この骨と骨の関節の間をギュッと入れてあげて、そしたらどんどんやらなくても取れます。ちょっとでかかったね。なるほど。はい、です。でまず頭は頭で置いておいて、次に3枚に下ろしていきます。この時点で腹のこのお腹の部分先にこうビーって剥がしちゃってもいいです。ただの昆布締めとかお刺身とかに使うようだったら、まあ、一度虫がいるので冷凍するんですけど、釜の部分は外して普通に3枚に下ろしていったりとか、まあ、用途によって使い分けるんですけど、鍋とかの場合を今日はちょっとお伝えしたいと思うので、この釜のついてるこの付け根から一回バツンと入れまして、このままピロッとお腹の部分を取ってもらって、これヒレ取り忘れてた。ヒレ取り忘れてた。で反対側。こういう風に。あとは3枚で下ろす。あ、そこがお腹なんだ。そこがお腹の。あとはもう普通に3枚に下ろしていくんですけど、お腹やってこちらからの方が見えるかな、普通の背びれの上をスーッと皮1枚入れてもらって、ただタラの場合はちょっと身が柔らかいので気をつけてください。思った以上に深く入りますから。でここの真ん中骨まで来ます。で真ん中の骨まで来たらグーッとやる、ここまで三角骨のところまで持ってきます。でここまで持ってきたらグッと根元を掴んでもらって、タラを包丁とかで押さえてもらって、その後ビビビビビビってこう引っ張ると綺麗に取れます。結構この硬い骨をそのままガツガツいこうと思ってこうやるやり方もあるんですけど、まあ、包丁も傷むのでこういう風にピッと取ると取れやすいです。なるほど。同じくタラは魚体が大きくなればなるほど真ん中の骨が硬くなるので、この三角形の、まあ、そういったやり方をすると下ろしやすいと思います。でこのまま同じようにグッと、ただ身が割れないようにしっかりとこの時点で三角骨のところまでしっかりと送ってあげてください。行ってないとわかるかな、ギリギリの部分、ギリギリの部分までこう包丁が入ってるのわかりますかね。この部分もうあと1個だよっていうところまで包丁を入れてあげると、あとはそのままこれ身が割れないようにそっと持ち上げるっていう感じなんですけど、こういうふうに
で鮮度が良くないと意外とこの技も使えなかったりします、ね、軽く、はあ、したらもう綺麗にイワシの取り上げ、うん、そうだね、こういう感じでできます。あとはもうこの中骨を知るように、三平汁用に叩いていきたいと思います。あとはね、この本当に一口サイズ、これ一口だったらでかいか、二口サイズぐらいですでここでさっき言ったこの血合いの部分がね、どうしても生臭かったりするのでしっかりと取ってもらいます。これはちょっと身に隠れてて取れなかった部分なので、はい、でこのアラの部分は OK です。で次頭を割っていきます。このアラの部分は何どうするかというと、三平汁なのでボウルに入れて塩を回します。アラもボウルに入れて塩を回します。で頭を割っていきます。ほんとただの頭は割りやすいので、このまま真っ二つに割ってあげてください。でここがね、家庭とかだと大変かな、この部分だけがちょっと大変かもしれない。この下顎と上顎のところだ、こうやってバツってやってもいいんですけど、まあ、さっきやった、まあ、ハサミでこう骨さえ切れてればバツバツこういったハサミで切ることができる。さっきアラも僕あの包丁で叩いたんですけど、家庭用の包丁だと叩きづらかったりとかすると思うので、ハサミもこうやって使うのも一つありだと思います。まあ今お店なんでね、こう普通に割ってきますけど、一番注意してほしいのが歯ですね。この歯見える、はい、歯はやっぱり鍋に入れても汁物にしても食べるときに当たったらもう口怪我しちゃうんで、ここの部分は取り外します。でここに見えるかな、内側にもう一本歯あるんですよ、はい、ここまでちゃんとしっかり落としてあげます。あとはもうちょうどいいサイズに切ってください。はい、でタラの頭と、骨割りましたので、これから塩をまぶして、はい、塩といえば塩振りの入れ、はい、塩まぶしてって、はい、じゃあガンガン回して、ガンガン回して、ガンガン。でここで余計な臭みと水分を抜いてあげます。もうちょっと回したくて、もうちょっと回しちゃいます、はい。で、あ、ボールと回したりといい、はい、ふよ、ふい、こういう風にね、鍋振りの入れ、はい、でこういうふうにあの塩まぶしてあげてください。でこの塩味を使って、あの塩をちょっとこの粉と洗い流して湯じもして、今この身の中に塩が入っていってるんです。この塩を使って汁物を作るっていうのが三平汁です。はい、で身っこは天ぷら用に少し薄めのちょっと皮ついたままなんですけど、こういうふうに皮付きで今日はいきたいと思います。これでも結構ホクホクになると思うね。はい、こんな感じで、はい、これは天ぷらにしていきたいと思います。はい、だいぶです。下茹でしておいたじゃがいもと人参と大根、いい感じで、美味しそうですね。いい味出てますよ、これ。いや、癒されるわこれ、本当に幸せな気分になります。これはうまい、濃厚ですね、白子。後で食べます、後で食べます